走れ。しっかり捕まえておかないとあの娘どこまで行ってしまうかわからんぞ。はい。ジュナ、どうまたやっちまったか。え、またなんで、なんで殺すん。虫も草もほんま一緒にお米や野菜を育ててんのに。忘れたんだ、目先の効率と上辺の綺麗さに目がくらんで、虫も草も大地も未来の自分であることを忘れたんだ。なんで、なんでみんな忘れてまうん。忙しすぎるからかもしれんな。仕事や受験や勉強と時計の時間に追い回されるうちに本当の今を忘れちまったんだ。本当の今。虫も草も大地もそして人間も一つになれる本当の今を。本当の今。あ、どうなるかわからなくて泣きながら声をあげるお願い、一人ぼっちにさせないで、命は耕さへん畑か。でもなんでや、耕さんでもええんやったらなんでよその畑は耕したりしてるんや。なぜだと思う。え、それは耕した方が余計取れたからちゃうんか。確かに耕した方が少しばかり余分に取れた。それまで地面の中に蓄えられたいろんな養分の貯金を使ってな。しかしそれも長くは続かない。うん、なんでや。耕しすぎれば土が死ぬからの。土が死ぬ。土の中に住んでた虫やミミズや
目に見えへんくらい小さな生き物たちの世界が壊されるから。え？彼らにとってみれば耕すことは戦争で絨毯爆撃を受けるよりも大きな破壊になるからな。だけど耕してる畑かてみんなちゃんと作物は取れるで。代わりに肥料をやるからな。死んだ土の生き物たちの代わりに肥料を。せやけど肥料をやれば米も野菜もでっかく育つんやろ。もちろん肥料をやればよく育つ。しかしそれがもし必要以上の養分で大きくなりすぎただけだとしたら。大きくなりすぎ？んなことあるかい。野菜はでっかい方がええに決まってるやないか。でも人間かて太りすぎたら体重くなってだるくなるし。そりゃ人間はそうかもしれんけど、過ぎたるは及ばざるがごとし。人も野菜も牛や豚もみんな同じじゃ。栄養が足りなければ痩せ細って弱くなるし、食べ過ぎても太りすぎて弱くなる。あ、弱くなるから虫が来て。風が吹けば桶屋が儲かる。大地を耕せば土が弱くなり、土が弱るから肥料がいるようになって、肥料をやった畑ほど虫に食われ、餌をやりすぎた家畜ほど病気にかかりやすくなって、その虫や病原菌を殺すために薬をまいたり飲ませたり。薬漬けの野菜や家畜はますます弱くなって。姿ばかり大きくて弱くなった作物を人間が食べたとしたら。そんな。